皆様、こんにちは。京都大学の藤井聡でございます。大阪都構想を考えるのパート3でございます。前回パート2はですね、大阪市民の税金2200億円が、大阪府にこう吸い上げられて、それが様々にこう流用されていくということを通してですね、大阪市民の行政レベルが下がっていくんじゃないか、そんなデメリットが大阪市民の皆さんにはあるんじゃないかというお話をですね、この協定書の内容を解説しながらお話しさせてあげたところなんですけど、今日もまたですね、やはり大阪市民の行政レベルが下がってしまうというお話をまた別の切り口で差し上げようかなと思ってたんですが、今日のテーマはですね、都構想が実現することで行政がかえって非効率になるというお話でございます。で、都構想を考える上ではですね、この行政の効率化するのかしないのかというのが極めて重要な論点として、これまで様々に議論がされてまいりました。例えば平成26年昨年の3月にはですね、大阪橋本市長が都構想が実現することで行政のコストがカットされ効率化されることを通して、これだけの予算が浮いてきますよというようなお話をされて、それを指差しながらこういうことをおっしゃっています。これは都構想のすべて、と言っても過言ではありませんというふうな発言をされているぐらいですから、都構想によって、行政が効率化して、二重行政と言われているものがしばしばありますけれども、そういうものがこうなくなって効率化することで、行政サービスレベルが上がっていくんですよと、そういうような話がですね、よく言われてきたわけですが、やはりですね、そう言われてはいるものの、この特別区設置協定書の内容をしっかりと読みこなすとですね、確かに二重行政解消という側面もあるのかもしれないですけども、逆に、非効率性が生み出されてしまって余分に行政コストがかかってしまうという可能性が極めて高いんじゃないかという姿が見えてまいります。今日はそんなお話を今日させていただければとこう思っているところでございます。ということでですね、まず、こちらのフリップご覧いただきたいなとこう思うんですけども、ここで書かせていただいているのは、まず前半の部分は前回お話したところなんですけど、都構想、すなわち大阪市の廃止5分割ということだということをね、協定書に書かれているわけであります。5分割するということが書かれているわけでありますけど、それで起こることは何かということを簡単にまとめたところであります。協定書を読み解けば分かる内容ということで、で一つ目はですね、2200億円が流用されていくと、それを通して大阪市民の行政レベルが下がる。で、行政レベルが下がるということは、逆に言うとそれを一定にするためにはですね、余分に、費用を払わないといけなくなるというケースも考えられますから、場合によっては各種料金が値上がりしていくということを、意味しているという場合もあると考えられます。で、そういうことが起こるんじゃないかということを前回話したんですが、実はもう一個、市の分割によって行政手続きが複雑化しコストが上がる。コストというのは結局お金と時間ということであります。これが上がってしまうと、要するに複雑化して非効率化して行政サービスレベルが下がる、あるいは各種料金が値上がりしてしまうという懸念があるんじゃないかということが、この協定書の内容を読み解くと見えてくるというお話でございます。で、なぜそのように考えられるのかということでございますが、こちらをご覧ください。これは協定書の内容を簡単にポンチエ的に説明したものなんですけど、市の廃止後の仕組みでございます。今大阪市役所というのがこうあって、ここがですね、下水道だとか道路だとか福祉だとか保険だとか、いろんな仕事をこうしてるわけですね。大阪市民に行政サービスを提供しているということなんですが、これがですね、都構想というものになると、この大阪市役所の機能は3つに分けられていきます。大雑把に分けると2つなんですけど、細かく見ると3つということなんですが、まずですね、都構想になると、まちづくりとか広域行政、と言われるものは大阪府にこう行きます。これが2200億円分とともに、その仕事内容がこの大阪府に行くと。で、それとともにですね、福祉とか生活のサービス等の地域行政のものが5つの、特別区の役所にこう分配されていきます。で、この2つが基本なんですが、実はもう一つ組織がありまして、あまり一般の方お聞きになったことないと思いますけど、一部事務組合というものが作られるんですね。この一部事務組合というのは、実はこういう矢印というよりは、実際はこっちに行った仕事の一部がこっちに行くっていう形なんですけど、最終的にこの3つに分かれるということなんです。この一部事務組合って何かっていうと、水道とか保険など地域行政のうち5つの特別区が共同でやるものというものは一部事務組合にこう行くんですね。要するに5つにこう生活行政がこう分かれていくんですけど、水道のシステムですね、そういう水道のシステムとか保険のシステムっていうのは、やっぱり共同で
地域全体でこうやって行った方が効率的じゃないかということでですね、一旦こっちに5つに分割するんですけど、やっぱり共同でやった方がええもんはあるよなということで、一部事務組合っていうのを5つがこう共同で出資して組合を作ってですね、そこでまあいろいろとその行政の仕事をやっていくと、いわばまあここで書いてますけどプチ大阪市役所と言った方が分かりやすいんじゃないですかね。大阪市役所はなくなるって5つに分割するんだけど、やっぱりこの地域全体でやった方がええなっていうのがあるから、まあプチ大阪市役所的なものを作って、まあそれを一部事務組合と呼んでそこで仕事をやっていったらいいんじゃないかということがまあ言われているわけですね。でまあこれが一つの仕組みなんですけれども、でこういうふうに、都構想になるとこうなっていくわけですが、こうなったら非効率化というものが起こるんじゃないかということが懸念されます。まず一体的にやってたものがいろんなところでバラバラにこうやっていくわけですから、当然ながら非効率性っていうのが生まれてくるんじゃないかっていうのがまず概論として思いますよね。そもそもですね、二重行政の解消と呼ばれているのは府と市というものの壁があって、この壁を取っ払うことで一体的に行政をやることで効率化しようじゃないかとこう言われてたんですけど、実はこの設計図を見るとですね、そこの、一体的にやっていこうというのはここの部分ですよね。これ2200億円分、これ大阪市の予算から言うとだいたい4分の1ぐらいでありますけども、こっちが6000億でこっちがだいたい2000億ぐらいとこうなっているんですけど、この2000億分に関しては確かに大阪府という行政の仕組みの中にこう溶け込んでいきますから、ワン大阪になるんですけど、それ以外の6000億の部分はですね、こうやって5つプラス1のこう6つにこう分割されていってしまう。そもそもこう一体化することで効率化しようとしているのに、この6分割の部分が出てくることで、ここでやっぱり非効率が出てくるんじゃないかということが懸念されるわけですね。じゃあ実際どういうふうに非効率が生まれていくのかという、そのメカニズムを私が考えている見解をですね、お話ししたいと思います。こちらをご覧ください。大阪市役所解体によって生まれる非効率性ということであります。で、様々な項目があるんですけど、ここでは非効率性1、非効率性2ということで2つのポイントをに整理させていただきました。まず非効率性1ですが、これは先ほど申し上げた論点 とほぼ同じでありますけど、今まで1つで済んだものが5倍かかるものもある。全部っていうわけじゃないますよ。でも中にはですね、やっぱりこう大阪市役所1個だけあって、これから5つの行政区というのができますから、やはりそれも5つ作っていかなあかんということで、場合によっては今まで1人で住んだものが5人いるというようなことになってきたりか、1台で住んだものが5台買わなあかんようになってくるというようなものが当然出てくるということですね。で、これはイメージで言うと、これあくまでもイメージでありますけども、例えば5人家族の一軒家で住んでたとしましょうと。で、この時は例えばお風呂とかテレビとか家電とかいろんなものを共同利用できますよね。ところがこれ5つに分割する、すなわち5人がバラバラに暮らしていこうとするようになるというのはですね、例えば5人がそれぞれ1人ずつの1人暮らしのアパートに住むようになるというようなことですよね。で、やはりですね、そうなると今までテレビが1台で済んだかもしれないけども、やっぱりこう5人住むんだったら5つテレビ買わなあかんなということもあるでしょうし、トイレも1つで済んだところがやっぱりこう5つそれぞれの部屋につけなあかんのじゃないかということになってきますから、当然ながら5倍になってしまう項目というのが出てきてしまうということですね。ですからそれをランニングコスト、そのランニングコストというのは当然ながら、そこの部分に関しては5倍かかっていってしまうということが考えられます。これが1つの、非効率性が生まれるメカニズムの1つでありますけど、もう1つはですね、こう5つに分割されるという話に加えて、先ほどの3分割の話で申し上げたように一部事務組合というのができるわけですね。で、これができることによる非効率性というものもあります。で、そもそもですね、これはまずイメージで言うとですね、5人家族が住んでる、先ほどね、お家があって、それが5人それぞれバラバラに住むようにするんだけど、そうするとですね、やっぱりお風呂とかそれから台所とか1個ずつ作るのお金がかかると。で、そこまでのお金がない場合はですね、もう仕方ないから、お風呂と台所については共同利用しようじゃないかなんていうことが言われることがあります。で、実際今の大阪市の構想、都構想ではですね、5分割の構想ではですね、こちらですね、この協定書の中身をこう見ますと、やはりその
ワンルームマンションのようなそれぞれ独立した5つの行政区を作ると特別区を作っていくというのはちょっと難しいので共同利用の部分を大きくしようじゃないかということが議論されているわけですね。ですからできればお金さえあればワンルームマンションを5つ作るということができるんですけれども今の協定書の中身ではですね5人の一軒家さんが5つのアパートトイレだけがついているアパートに住んでそれで台所とお風呂とか、共同利用しようやないかというふうに言われていると。これは昔の一軒家の一部を共同利用しようとしているというようなイメージですね。それが、先ほど申し上げたプチ大阪市役所を作るということなんですね。ですから今までは大阪市役所一つで市長さんのもといろいろと調整してたものが5つの特別区とそれから一部事務組合とプチ大阪市役所というこの6つの組織でいろいろと調整をしながらやっていかないといけなくなるので当然ながら一体的にやってた時よりはいろんな手続きがかかってくるということが考えられるということですね。これを一言で言うと市役所が今まで一重構造でやっていたところ5特別区とプチ大阪市役所の多重構造が生まれるとこの複雑化によって行政コストが上がっていくということが懸念されるわけですね。で繰り返しますがお金が十分あればそれぞれの自治体というものを独立で、やっていくことができるほどの行政システムを作り上げることができるんですがそこまでのお金がないので仕方なく一部事務組合というのをどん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 大きくしていかざるを得ないという構造が今の大阪市の特別区には見られるということであります。でこうなるとですね具体的にどんな非効率性があるかというとですねまず揉め事が多発します。この揉め事というのはですねどういうことかというとですねそもそも大阪市の場合は大阪市長が一人いてその一人のリーダーのもといろんな調整を一つの組織の中ですることができると。ところがですねこれから5つの特別区にこう分割されていきますからそれぞれの特別区には区長さんが選挙で選ばれているわけです。で議会もあれば役所もそれぞれ別々にあるということでそれぞれ独立した権限とか独立した主張をするわけですよね。でこれが一つの一部事務組合プチ大阪市役所をこう運営していくときにですねやっぱり利害の対立がない項目についてはそうなるといくかもしれませんけど利害の対立のあるところが当然出てくるわけです。それこそ例えば中央区とか北区とか財源の豊かなところとそれから南区等々のですね比較的財源が十分でないところではですねやっぱり中間人口の多いところ少ないところとかって事情が全然違ってきますから水道行政一つとっても保健行政一つとっても望ましいと思われる水準というのがそれぞれの区ごとに変わってくるわけですよね。これがどういうふうに調整していくのかというのは今までやった大阪市長のもと調整することができたんですが今まではこれからは5人がフラットに議論をしていくということになりますからもうそれだけで揉めるという側面は非常に大きくなるということが懸念されます。でそこにさらにですね大阪府知事というものも当然ながらいろいろと関係してくるわけでありますからもうさらに話というものはややこしくなっていくと今まで大阪市長一人で調整できてたものがさまざまなステークホルダーといいますけどもが参加することで利益代表者が参加することで揉めていってしまう。でその揉めることでですね結局ですね、時間がかかってしまうこれも行政コストの肥大化ということに当然ながらなっていくということであります。